皆さんこんにちは、花城ココアです。じゃーん、1キロのラザニアです。ココチューブ。はい、ということで今日はコストコで購入した1キロのラザニアを食べていきたいと思います。私ラザニア大好物なんですよ。なのでとっても楽しみです。こちらは冷凍食品で200度のオーブンで50分焼き上げたものです。グッドスーマー、ココチューブだぴょん。それでは食べたいと思います。いただきます。どうでしょう。おいしい。ラザニアを一人で1キロ食べるのは初めてかも。冷凍とは思えないぐらいね、ラザニアがもちもち、おいしい。ベシャメルソースもたっぷり入っててクリーミー。お、熱い。熱々でおいしい。お、トマトの酸味も感じられておいしいです。冷凍なのにフレッシュ。ラザニアってね、作るぞっていうね、やる気がないとね、作るのね、ちょっとめんどくさいなって思っちゃうけど、冷凍ならね、簡単、あっという間にできました。あ、寒くなるとね、グラタンとかラザニアとか、特に食べたくなりますよね。塩気もちょうどいい。お店で食べるみたいに美味しい。口に入れるとすぐにラザニアがとろっとするからね、もうとろけるラザニアって感じ。実はこのラザニア見えやすいようにね、斜めにしてるの。本当はね、こうこのね、チャンネルでね、傾けてね、で見やすくしてるの。だからね、ちょっと取りづらいですよね。ほら、いい感じの斜めでしょ。何でもそうだけど、重ねると美味しいですよね。ミルフィーユって最高。ケーキのミルフィーユも好きだし、白菜と豚肉のミルフィーユ鍋も大好きです。表面のね、チーズもカリカリしてて美味しい。結構前にラザニアを作る動画を出したんですけど、その時もね、お話ししたんですけど、ラザニアをね、出してるお店少ないんですよね。めんどくさいからかね、あんまりね、外食でもね、ラザニアって置いてないんですよ。だから食べるとしたら作るしかなかったんですけど、コストコでね、冷凍のラザニアを見つけて嬉しかったんですよ。でも言うても冷凍だからなって思ってたけど、これはね、本当に美味しい。ベシャメルソース多めなのもいいですね。いくらでも食べられちゃいそうです。ラザニア層になってるからなかなか冷めない。寒い日にはいいですね。もうほんと最近寒いもん。このラザニアはね、4段でできてます。おいしい。口に入れた瞬間にラザニアが一気にソースみたいにトロッとろになる。あっという間に半分ぐらいになっちゃいました。1キロって聞くとすごい量あるかなと思ったけど、普通だった。そんなに量なかった。端のカリカリに焼けたところも美味しい。おこげって美味しいですよね。幸せだ。もっくもくと食べちゃう。あ、おこげのところ香ばしくて美味しい。これは歯がなくても食べられるわ。まだ熱々。今日ラザニアを前に置いてるから小顔に見えますね。気のせいか。
お肉の味もしっかりしてるし、トマトの味もしっかりしてるし、ベシャメルソースもしっかりしてるのに全然喧嘩してない。この組み合わせを考えた人天才ですよね。やっぱね、この組み合わせはね、サイゼリアのミラノ風ドリアに似てる。多分サイゼリアはラザニアのオマージュって感じ。おー、端っこのカリカリゾーン来た。あっという間に終わってしまう。ラザニアってきしめんに似てますよね。本来これは家族で食べるようだと思うんですけど、だいたい4人前ぐらいだと思います。私にとっては1食。ミートソースの中にもね、人参とか玉ねぎとか入ってて、お野菜のね、甘みも感じるんですよ。だから結構ミートソースも深みが強いですね。ミートソースの色も真っ赤っていうよりは、結構玉ねぎとかで煮込んだような茶色っぽい色なんで、旨味が濃縮してるんだと思います。チャンネルが見えちゃった。恥ずかしい。チャンネル恥ずかしい。これで最後になっちゃいました。じゃん、最後。ちょっとこれ汚いので片付けちゃいますね。ココチューブ。ラザニアのね、重なってる部分が美味しい。やっぱね、重ねれば重ねるほど美味しいですね。ラザニアは人間も年を重ねれば重ねるほど美味しい。美味しい。素敵素敵。まあいいや。ラザニアも1枚だったら美味しくないんですよね。こうたくさん積み重なってるから美味しい。ほんとあっという間になくなっちゃう。食べ進めていくとね、ちょっとね、しょっぱく感じてくるけど、それでも美味しい。じゃーん、最後の一口でーす。ラザニア1キロ完食しました。ごちそうさまでした。ココチューブ。はい、ということで今日は冷凍ラザニアを1キロ食べてみました。あー、美味しかった。1キロって聞くとすごい量かなって思ったんですけど、あっという間でしたね。あっという間に食べてしまいました。というか飲んでしまいました。ラザニアももちもちっとしてて、口に入れた瞬間トロッとするし、ミートソースもね、お野菜がたくさん入ってて旨味を感じて、大好きなベシャメルソースがたっぷりと入ってたところがとっても美味しかったです。さっきも言ったんですけど、ラザニアって売ってるところとか出してるお店って少ないので、こういったね、冷凍で食べられるのは最高でした。しかも1キロ冷凍の美味しいラザニアを今回初めてコストコで見つけたんですけど、他にもね、冷凍で美味しいラザニアとか、ラザニアを出してるね、美味しいお店とかあったらね、ぜひぜひ教えてください。この動画が面白いと思ったらグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。花城ココアでした。バイバーイ。ご主人様はママの子供に甘い、中途半端な私はダメ、働きたくない、辛いよ世の中。最近コメントでね、顔がほっそりしてきたって言われるんですけど、実は髪の毛で隠してるだけ。全然ほっそりしてない。